どうも、シュージマンです。今日はですね、うちにあるミニ暖炉、このですね、炎を見たいと思います。いいっすね。すごくいいです。いくらでも見れますね。不規則なね、動きだからね、やっぱ炎って見ちゃうよね。またね、炭がね、燃える様がね、ちょっとね、赤くね、光るところがやっぱいいですよね、暖炉っていうのは。外なんかで、焚き火をやるのも、好きです。ただこれがお家でね、やっぱできちゃうとずっと見ちゃいますよね。主に僕は、炎を見てるときはあんまり喋らないので、あんまり喋りたくないです。あんまり言葉はいらないかなと思うので、ウイスキーです。ウイスキーと炎は合います。本当はね、この氷をまん丸のつるっつるの透明な氷にウイスキーが一番合う。そしてそのウイスキーに合うのが炎なんですが、丸氷がないので普通のクラッシュアイスです。ただ合う。ここに置いちゃう。ここに置いちゃうとどうなる？
合うんだよ。ここに置いたら合うんだよ。ここにじゃあ置かなかったらどうなる？合うんだよね。いいね。キャンプ場とかでね、こういうのもやりたいね。また空のね、下で空の下のウイスキーと炎も合うんだよね。暖炉、炎、ウイスキーか空、炎、ウイスキーです。それが暖炉か空の違いですよ。ウイスキーの出てくるね、樽、酒樽っていうんですか、あれ。ウイスキーの樽を、あれを燃やしたらどうなるんですかね。すごく芳醇な香りがしそうな気はしますね。ウイスキーは好きですか？はい、好きです。僕はね、マッカランが好きですかね。マッカランうまいよな。マッカランはね、何年とかね、いろいろあるけど、何年でもうまいよ。12年とか割とお手頃に買えるし、香りもいい香りするから美味しいよ。
ということでシュージマンでした。